皆さんは何を食べて買いますか？ソンジェを坊さんが投げるこの小さな質問は、どうやって生きるべきかどうかにつながります。食べ物は体を作り、考えを引き起こし、心を動かすからです。一杯のご飯と一杯のスープが私たちのカルマと運命を導きます。ソンジェを坊さんが語った食べ物の物語は、世界中のすべての人がブッダであるという仏教の真理を目覚めさせます。これはウォリ、ボリサチヨ、ビビチュ、コーンチュリ、モクベ、クイルホン、マウイ、イルナムル、キン。見慣れない野草にも名前があります。自分の名前がついて生きて食べられる素晴らしい食材です。花に仏あり、食べ物に仏ありと知れば、食べ物を無視することはできません。スンジェ坊さんは30年以上僧侶として、また寺院料理の料理人として生きてきました。この本は、彼女が命の根幹である食なんだろうなど、他の人に伝えたいと思った話を集めたものです。また庶民が日常生活で簡単に作れる料理を紹介した韓国人のための絶対食べるべき寺院料理51品のレシピも掲載した。ソンジェを坊さんは韓国第一の寺食師、食の専門家の名前ではなく、自分の知恵を他の人々と分かち合う実践者として世界に認められることを望んでいます。それは結局のところ、食べ物は修行の道具であり、ブッダの真理への道であることを彼女は知っているからです。誰かのために食材を整えるうちに慈悲に目覚め、食事を通して自分の身体と世界との調和を学ぶ、それは知恵に至る道でもある。ソンジェを坊さんはいつも、食べ物は瞑想のツールであり、実践のプロセスにつながると言っています。これが彼女が寺院の食事について世界に知らせることを意味しているのです。食べ物は薬のようなものです。間違った食べ物は体と心を傷つけます。寺院の食事は体と心を変えるだけで、時には自分と世界が一つであることを発見します。料理は作ることも大切ですが、最終的には食べる人によって完成します。食べ過ぎないように、舌の感覚を追求して美味しいものだけを食べないようにしましょう。賢く食べ物を食べる方法を知らなければなりません。何も考えずに食べるのではなく、食べ物の本当の味を知れば、喜びとエネルギーの味を感じることができます。食べ物のエネルギーが与える味を知れば、喜びの味、気の味を感じることができる。ソンジェを坊さんは、食べ物をよく食べることが今日の私を最も愛する方法だと強調します。たとえ食べ物をカバーすることしかできなかったとしても、それは病気になる前に自分の身を守る方法です。美味しく食べる前に人生を振り返り、人生の価値を評価し、自分自身を健全にする方法であるため、寺院の食事は人生の食べ物です。仏法修行とは、日常生活から目覚め、心から自分を知り、世界の理と調和を知る過程である。食事は日々の生活に関わるものなので、それ以上に大切なものはありません。それは空気のようなものです。ソンジェを坊さんは、美味しい食べ物は現世だけでなく来世にも役立つという話をします。世界に調和した食、何を食べるか、どう食べるか、何のために生きるか、彼女の寺飯の話には明確な答えがある。